このゲームには暴力シーンやグロテスクな表現および不快な表現が含まれますと。以下の条件に当てはまる方はプレイはお勧めできません。妄想の区別がつかないとかなってる。ちょっと怖いねこれね。とりあえず挨拶しましょう。はい、こんにちは、ジュンジュンです。ティアンです。今日やっていくゲームは早くバツバツバツになりたいっていうゲームなんですけれども、これちょっとなんか何になりたいんだろうね。この主人公は女性？それとも男性？これ女の子っぽくないか。あ、リボンもつけてるしってこと。うん、肩幅がさ広いから私最初勘違いしちゃった。やってみないとわかんないね。とりあえずあらすじ読んでみましょう。はい、あらすじ。憧れと一途な思いを抱えた子供のお話としか書いてませんね。このゲームは暴力表現、流血表現および不快になるような表現がありますと。さっきの説明が載ってますね。これだけじゃ全然内容がわかんない。やってみないとわかんないね。じゃあやっていきましょうか。はい、とりあえず始めからスタート。夢を見る。いつも同じ夢を見る。なりたくてなりたくて仕方がないもの。それが何なのかわからない。眩しくて綺麗で素敵なもの。それはきっとなんだろう。なんだろうね。キラキラしたいのかしら。うん、これは女の子だね多分。あ、本当だ。服装的にも。手紙？うん。一人ぼっちは嫌だよ。あの夢を見るのが怖い。届かないものを見上げるのは辛い。ということで、あ、動かせるようになったな。ちょっとゆっくりだな。お花が置いてある。ちょっとお花を調べてみましょう。バラかな？うまくいかない。何がうまくいかないんだろう。作り物の花なのかな。次。こっちは調べられないよ。棚を調べてみましょう。開けたくない。開けたくない。オリビア。花のことか。お、ん？なんだ？なんか出てきた。あれ？外に行かなきゃ。オリビアってこの子の名前？この子の名前だ。なんか寝不足な顔してるね。外に行かなきゃいけないのか。あ、勝手に動いた。呼ばれたんだ誰かに。青空が来て、夕暮れ、夜になったと。帰ってきた。なんかあったのかな。また動けるようになった。鏡とか見てないね。そうね。ここ手紙は変わってないかな。もう読んだ。誰からかもらった手紙？そうね。ちょっと行ってみよう。で、鏡を見てみようかな。私。時計は3時。もう動かない。時間を表してるわけじゃないんだ。もう眠ろう。なんすやなんか楽しくない一日を過ごした感じだ。うん、外出して面白くないことがあったのかな。いつからこの夢を見ているのだろう。それを見ると心が苦しくなる。どうして慣れないんだろう。どうして憧れるんだろう。手に入れることができないのに、どうしてこんなに欲しいんだろう。何が欲しいのかな。好きな人がいるのかな。まだ全く分かりません。さあ、そしてまた机の前に。寂しい、悲しい、怖い、痛い。どうすればバツバツバツになれるのかな。人間とかさ、そっち系じゃなさそうだよね。自由になりたいとか。あー、でも3文字なんだよな。だからひらがなで自由。あー、だってこれひらがなで出てくるじゃん、文字が。例えばこの子がアクセサリーとかもあるしさ、なんかこの子が呼ばれたらお客さんを相手にするような仕事をしていて自由になりたいとか、売られてきたとか、そういうパターンかもしれないね。これひらがなで文字が表示されるゲームっていうなら、うん、ひらがな3文字かもしれない。そうね。花はうまくいかない。他ここ見たよね。私変わんないでしょ多分。私あれ
窓は調べられない。出ればいいのかな。とりあえず外に出てみましょう。出れない。呼ばれないと出れないのかな。出られないのかな。何かを調べることによって出られそうだね。見たくない。オリビア、あ、また。え、なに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 、なんだこれ、ムーマか。なにこれ、来ないで、来ないでよ。なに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 、なんだこれは。ほんとムーマに似てる。でも動けなかったよ、今。ムーマに食べられちゃった。痛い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 、やだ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 。そっか、これは全部悪い夢なんだ。私が悪い子だからこんな夢を見るんだ。ねえ、そうでしょ？私が悪い子だから罰を受けているんでしょ？いい子になれば愛してもらえるのかな？いい子になれば笑ってくれるのかな？ねえ、やめてよ。そんな目で見ないで。いらない子だって言わないで。役立たずだって言わないで。ごめんなさい。なんかやっぱ売られてきた臭くないか？それか虐待されてるか、うん、生まれてきてごめんなさい。なんかさっきのムーマみたいなのは何かのメタファーなのかな、うん、子供から見た、うん、はい、ちょっとタイトル画面に戻ってきました。なんか、うん、バッドエンドだったのかなこれ、よくわかんないや。次はティアンがやってみたいってことだったので、じゃあ操作してみてください。調べなかったものを調べてみようか。うん、他に何か調べられるのかな。この部屋って出れる？まず部屋、うん、出れないね。時計、同じものを何回も調べるとかもできない。分かんない。棚も調べたもんね。大概のところは調べてないかと思うんだけど。ベッドに調べると寝ちゃうから。窓は調べられないんだよね。これ鏡だもん。鏡だよね。で、外に行かなきゃいけなくなって、うん、2週目何か調べられるのかな。最長で2日ってなってたもんね。1日で終わるパターンもあるのかな。夜なんか、夜何かを、時計もう動かない。もう一回顔、私、もう一回見てみたら、私、まだ何かあるかな。同じとこを何度も。手紙何度か見てみる。手紙はもう読んだって言われるだけだった気がするけど、もう一回押してみて。もう読んだ。また変わんないか。違う、ん、なんか違うぞ。本当だ。お、ここでちょっと違うメッセージが出てきました。3回鏡を見ると違う、うん、これは僕だ。 僕やっぱりこの子男の子なの。え、女の子じゃないの。読んでみよっか。うん。僕だ、僕なんだ。違う、私だ、僕だ。僕がオリビアなら、これはなんだっけ。そっか、僕は、僕の名前はオリバーだ。あら、寝てる子いるよ。あれ、本当だ。あれ、主人公みたいな子が寝てる。寝てる。あは、あはははは。あはははははは、これ勝手に勝手に進む。そうだそうだ、僕がオリバーで、あの子はもう目を覚まさないんだ。ちょっと待って、日記見てみよう。あ、なになになに、やだやだやだ、ごめんなさいごめんなさいごめんなさいって書いてるところに嫌だって上塗りされてる。うわ、何これ、なんだこりゃ。オリバーになってる名前が。
話しかけて話しかけてみたら何もできない。もう手紙また読んでみたら、あの子の、あの子の、あの子じゃなきゃダメなんだ。鏡はまた、どういうこと。あ、なんかちょっと顔がにんまりニヤニヤしてる。僕女装好きだったのかな。男の娘ってこと。男の子。時計は、この花は時計、うるさいから壊した。壊したんだ。ボーンってなったのか。棚は、あの子の服が入ってる、だから見たくなかったの。うん、あの子、この写真か、上に飾る。なるほど。そしてあのね、僕ね、君になりたかったんだ。眩しくて綺麗で、ずっとずっと見てた。でも君は僕を受け入れてくれなかった。もうずっと眠ってるね。そんなに僕のこと嫌い？僕は君のこと大好きなんだけどな。寝起きてよ。君がいないと僕つまんないよ。それともねえ、もうダメなの？僕はもう君の声を聞けないの。そっか、そうだよね。だって全部ぐちゃぐちゃにしちゃったもんね。おやすみオリビア。まさかとどめを刺すとか。え、今のさっきのさ、ムーマがこのオリバーだったのかな。さっきは女の子の視点でやってて、こっちは偽物、うん、さっきのムーマは偽物ってこと？ってことかな。明日は何して遊ぼうかな。ずっとあの子のことが好きだった。天使みたいに綺麗で優しくて可愛くて、そんなあの子が好きだった。でもいつのことだっけ。あの子は人を殺して食べていた。え？ん？オリビアもちょっとなんかあったってこと？ってことだろうな。あれ？ってことはムーマの方がオリビアだったってことか。怖かった、でも綺麗だった。どうしてそんなことをしてるのって聞いてみた。そしたらあの子は天使になるためだよって答えた。あの子はもう天使なのに、どうして天使になりたいと思うのか僕にはわからなかった。あの子はそんなことしちゃいけないのに、天使は人を殺しちゃいけないのに、じゃあ天使になりたい話。そうか、バツバツバツって天使。一周目はオリビア視点で天使なのかな。うん、だから僕はあの子を殺した。今はもう眠ってるのかな。うん、だってあの子は悪いことをしたから。人を殺したあの子はあの子じゃない。あの子のふりをした悪魔なんだ。僕ならできる、あの子になれる。なのにどうしてだろう、うまくいかないんだ。僕も人を殺した方がいいのかな。そうしたらまたあの子に会えるかな。ねえ、君はどう思う。え、こっちにわーって来るのかな。来るのか。あ、来なかった。エンド2、早くあの子になりたい。これさ、なんかエンドによってさ、このバツバツバツが変わるんじゃない。多分そうなんだと思う。話の前提が変わるんだ。うん、たださ、エンド1じゃなかったんだろうね、私たちが1周目、うん、2周目で見たの。いつも見てたのはあれはただのゲームオーバーだったんだろうね、うん、バッドエンドとかね。こんな風に出てないもんね、エンドなんとかって、うん、じゃあエンド1を目指していこうか。何も調べないで寝るのでもダメだよね、さっき見たもんね。何があるかな。開けたくない。私、もう読んだ。何度でも調べられるのか。フラグ、引き出し、もう一回引き出し見てみる。違う、左の方か。
て、これは難しいですね。こっちを調べてみようか。見たくない。ここ変わるから何度も見れるんじゃない？もう一回見る？うん、あ、ほら。開けますか？はい。はいだろうね。ああ、そっか。やっぱりこれは悪い夢だったんだね。いや、赤くなった。なんだなんだ、動けるけど。引き出しの中は何なの？生贄が集まってる。生贄？日記は？あの時から止まったまま。あの時、あ、日記見てみようか。許して。何を？許して。これ、やっぱりオリビアだ。オリバーじゃないんだね。他に調べられる？他調べられるとしたらここじゃない？ここじゃないか。花とかは？早く天使になりたい。天使。嫌い。花が？花嫌い。鏡は？鏡なんかありそう。ちょっと気をつけて。おお、こんなもの見たくもない。花は写真立て。写真立て。これはいらないもの。ん？ああ、気づいちゃった。せっかく背中を押してやったのに、これじゃあ実験失敗だな。実験？いつからだろう、私は天使になりたかった。ある日、お兄さんが教えてくれた。たくさんたくさん生贄を捧げれば天使になれるって。生贄を捧げてその体をバラバラにして、バラバラにしたものの中から一つを選んでそれ以外を食べるといいんだって。残した一つは天使になった後の自分の代わりの人間として使えるから大事にとっておくんだよって。誰かそそのかした人がいるっていうことか。でもその生贄には悪い人を使ってはいけないんだって。だから私はいい人を探した。最初に選んだのはお父さんとお母さん。何も言わないで殺しちゃったからとてもびっくりさせちゃったみたいだった。でも私のことを大事に思ってくれるなら喜んで生贄になってくれるはず。そう考えて私は殺した。初めてだったからうまく殺せなかった。お父さんもお母さんもとても痛がってた。でも何度も何度もナイフで刺したらやっと静かになってくれた。お父さんとお母さんの体は大きいからバラバラにするのも食べるのも大変だった。それからたくさんの人を殺した。それでもまだ私は天使になれない。まだ生贄が足りないのかな。もしかして悪い人も殺しちゃったのかな。ねえ、あなたはいい人？選択肢が出たけど、はいしかない。ということは？そっか、それなら私のために生贄になってくれるよね。怖い場面が出るかと思ってティアンは逃げました。音だけか。音だけだった。ありがとう。そしていただきます。早く天使になりたい。エンド1。はい、エンディング2つ回収できましたね。そっか、この話結構いろんな解釈の仕方ができるね。なんかジュンジュンいつもそう言ってない？エンド1はオリビアの話で、誰かにそそのかされて、うん、人を殺しまくっちゃった女の子の話で、エンド2はオリバーの話。オリビアのことが好きなオリバーの話。オリバーはオリビアになりたかったんだね。このオープニングの時の映像が男か女か分かんないって言ったじゃん、私が。それも伏線になっててさ。なってたんだ。どっちにも見えるように書かれてたってことじゃない？うんうんうん。何かにすごく憧れること、男の子と女の子2人の話なんだけど、実験って言ってたじゃん、声だけ。あれのなんか全容というかさ、が分からなかったね。そこ知りたいところだね。何のためにそういうことをしてたのかっていうさ。その、はてなはてなはてなってなってた人は、お兄さんって言われてたのは一体誰だったのかな。オリバーではなさそうだね。一個思ったのはさ、こう子供がこういう風に吹き込んだらどれぐらい実現できるかっていう実験をさ、
した倫理的にはやっちゃいけない実験を心理学とか医学に興味のある人がやったっていう前提がもしかしたらあるのかなって思った。あのスタンフォード監獄実験っていうのとかさあるよね。なんか実際に人たちにいろんなことをちょっと吹き込んでどんな風になっていくかっていうさのを見る実験があったり、なんか興味本位なのか目的があってやったのかそういうことをしたんだろうね多分。舞台はファンタジーだけど下敷きにしているのはそういうさ現実にあったような実験とかそういうものを元にしてるのかもしれないね。なんかこれもさ結構毎回言ってるかもしれないけど他の続編とかで説明があったりするのかな、この作者さんのゲームはさ。もしかしたらそういうのがあるのかもしれないね。攻略として結構難しいゲームだったね。どこを調べるっていうのとかを結構直感的にやんなきゃいけないところがあったからさ、フラグの立て方が難しかった。これも毎回言ってることなんですけど、これ皆さんはどう思いましたか？感想とかって書いてくれると嬉しいですね。ということで、今日はこれで終わりなんですけれども、これが多分今年最後の普通の動画の更新になると思いますので、また来年もパルネコ実況チャンネルをよろしくお願いします。お願いします。ということでありがとうございました。ありがとうございました。今日の動画はここまで。チャンネル登録や高評価してくれたら嬉しいな。 Twitter もやってるからフォローしてね。では次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。